さあ、いくらちゃん、はい、これね、最近買いましたよ。強烈ですね。いいですか、今時。これ今時ね、祖母子のね、はい、でこれ長かったんですけども、はい、とっとと切りました、自分で。とっとと切って、切って、はい、一回洗ってですね、はい、はい、やりました。背中はこれは、背中はこれ、ほら、見てか、Dクロス、Dクロスで、はい、まあ、ちょっとこれもう今、うん、日本で一人だけですか。そう、もう一番ね、ダサいって言われてるんですけど。いいでしょ、もうどれ。いい。さあ、そして今日はね、はい、これですよ。ハイウェイパトロール。何ですか、これは。これ、だからアメリカのカリフォルニアハイウェイパトロール仕様ですね、これね。でもなんか本物かと思った、最初。これなんかさ、はい、これでなんかアメリカ大使館の前でうろうろしたいですよね。完全にこれになりますね。できたらこれですね、はい、俺だったらここにトランプ貼りますけどね。トランプの写真、はい、撃たれますね。面白いよね。面白い。でもこれ好きな人が作ってますよね。よくできてますよね。僕なんかちょっと見るとですね、もともとはなんか近鉄モータースっていうことなんで、ディーラー車です、ね、ディーラー車、ディーラー車をここまでやって、なんだ、金かけましたね。これで、これちょっと紹介してください。これ何ですか。ポリスター仕様ですね、はい、もう可愛い女の子がいたら、可愛い女の子逃げていきますよ、ね、これでもあれだよ、ミニスカポリスだったらいいよね。ミニスカポリスだったらいいですね。ミニスカポリスだったら、はい、大原かわいいとか抜けてあげたいな。そうですね。でも僕たちみたいにね、横チンデカもありですけどね。もうデカくないんですけどね。これは前のオーナーさんがこれ作ったんですね。そうですね。でもかなり好きな人ですよね、かなり。だからこれもつけてますからね、ね、後で。ガンスポットね、うん、本物ですもんね、うん、ね。あとこのミラーのこれとか、うわ、要は開けてるわけでしょ、これは。本当に穴開けるしかないんですよ、これ。ほら、悪い人だよ、ほら、こんなの、ね。何の意味もないじゃん、これね。年式は、2000年くらいですか。2003年ね。走行距離は75,000 キロ。もう全然ですね。もともと車いいですもんね。でもこれ、こういうのをつけて走っちゃいけないんでしょ。まあ一応あの転倒させちゃいけないってことですね、走行時は。でもこれだったらなんかちょっとそういうなんかハイウェイパトロールの衣装も着たいよね、はい、そうですね、全部ねコスプレで。あとはなんか銃もね、はい、なんか本物の銃でなんかどんどんやってみたいですね。完全に持ってかれる。僕はこの手ならね、やっぱり後ろに乗ったことあるんだけど、運転席は座ったことないっていう。あ、これで拡声器。女は太いのが好き。女は太いのが好き。あれ、ダメですかね。勉強してきます。はい。でも一応使えるということですね。使える、はい、うわ、これ直してくれる、ここは何かな。こんなんでね、ブーって鳴らしてね、はい、そこの彼女完全に捕まりますよね。捕まっちゃいますか。いや、捕まんないですけどね。いいよね。乗ってはくれないと思うんですよね。だからこれちょっと海沿いとか走りたいよね、これ。これちょっとテリーさんと湘南パトロール行きたいですね、これね。これちょっとちょっとね、いいですね。いいな、これ。で、これであの密漁禁止だね。いいね。そうですね。海上保安庁ってつけて。これなんか調子悪いところは？これ全然調子いいですよ、多分。ない。動く。エアコンも効くし。エアコンも効くし。エアコン効く。びっくりした。いや、いくらなんですか、これ。いい。いいよね。楽しいですよ。ね。面白い。面白い。これエンジンは？4000ぐらいじゃないですかね。4000だったら VR 上。おお、じゃあまあまあですね。これも直す必要ない。直す必要ないと思いますけどね。内装は外装。タイヤもね、なんかオフロードタイヤ入ってる。このホイールは何ですか。これはあの普通のステッチングホイールで、うん、あのそういう風に向こうのパトカーみたいに見せてるんじゃないですかね。はい。わざわざそのつけてるんですか。つけてるんですよね。これは何ですか。なんかやっぱりポリスなんかあれじゃないですか、ピストルで撃たれましたよみたいな感じなんですかね、多分ね。お前のほら、どんな気持ちでこれですか。どんな雰囲気で。いや、本当に好きなんでしょうね。やっぱアメフトとかにもパレードとかで来てくれる、マニアが来ていて、いろんな州の、パトカーでその格好してくるんですけど、本当にこだわってるから完璧に作ってきますよね。いいな、これいいですね。乗ってて楽しいよね。楽しいです。パーティーとか行きたいよね。なんかこれが白黒のじゃないからいいんですよ、これ。ああ、なるほど、ね、白黒だとちょっとね、まんまだやりすぎな感じがするんですけど。
まあ、これで警察官の格好で、あのもう2人でこのこんなもう70年代のパンパンの短パンの短パンでポリスの格好で、ビレッジピープルみたいな感じで、ゲイっぽい感じ、ゲイっぽい感じで、下があれがいいじゃないですか、ウエスタンブース、ウエスタンブースですね、短パンでウエスタンブースで、これなんか色もね、爪も入れて、もっこりだったね。そうしましょう。ミッシェル・ポレナルフみたいにしたところなんで、そうしましょう。じゃあ常に音楽は、はい、マッチョーマッチョーマッチョーさあ、よくさこっち来てくださいよ、はい、今現在の値段が189万でも安いと思うんですよ。安いけども、うん、はい、けども、いや僕はこう来たんですよ今日、はい、いやこれは値段220何万から落ちてばっかりなんですよ。分かった、はい、いいのがありますよ、はい、これね、はい、これどうですか、これは、あっ、また30万匹168円、うまい、うん、そうですね、これはいい。168も入れてください。いや入れないですよ、8までやってください。ダメですよ、ダメです。これどう、2日限定、いやいや2日2年限定です。2年も売れなくなる。いやでもどうですか、これ2週間限定。おお、さすが2週間限定160、これ160だったらいいんじゃない。いやいいですよ、絶対にいいよね。だって車自体のウェイスコンディションがいいですもんね。ね、あのこれ多分このポリスクにするだけで100万ぐらいかかります。100万ぐらいかかります。本当かかってんだよ。160万どうでしょうか、すぐ連絡ください。テリー伊藤のお笑いバックドロップ登録お願いします。よろしく。